しっかり者で真面目な象のジェラルドと、うっかり者でやんちゃな豚のピギ大きさだって違うし、性格だってこんなに違う2人です。ー。それでも2人はとっても仲良し。お家で退屈をしているみんなへ、ゾウさん豚さんシリーズ劇場をお届けします。私たちの絵本と合わせてお楽しみください。ジェラルド、今日は何して遊ぶ？僕は、あ何？あ頭？遊ぼう？アイス？クション。大丈夫？わからないのですよ。クション。止まらないのですよ。クション。もう少し静かにできないの？ごめんなさい。だけど豚さんが僕にくしゃみをさせているとしたら、そしたらピギーのそばにはいられないのです。そしたら僕たちは友達ではいられなくなるのです。ずーっとお別れなのです。クシュン。でもね、ジェラルド。さようなら。ジェラルド。クスン。どうかしたジェラルド？どうかしているのですよ、猫の医者さん。豚がくしゃみを連れてくるのです。そしてピギーは豚なのです。ピギーは一番の友達なのに。クシュン。今や猫もくしゃみを連れてくるのです。豚がくしゃみを連れてくるとは思わないよ。猫がくしゃみを連れてくるとは思わないよ。君は風邪をひいてるのさ。風邪？病気なんだよ。僕は病気なのですね。ありがとう、猫医者さん。ピギー、素敵なニュースですよ。僕は風邪だったのですよ。そりゃあよかったね。